どうも、はこんばんちは、ウエスタン木村です。今日はですね、アニバーサリーですね。1.5 周年記念、ガチャ、回していきたいと思います。水着、ウェイを、欲しいので、回していきたいと思います。では、行きます。まずは半額、ドンドーさあ、いきなりミッドウェイがやってきて、何も起こらなかった。さあ、どうだ。おっと、SSR がやってきました。ありがとうございます。さあ、結果はどうだ。お願いします。素晴らしい成果ですね。ご機嫌旅の準備はできてるわけ？はい、ありがとうございます。アリスちゃんがやってまいりました。幸先いいですね。ありがとうございます。ほら、おっさん。今度こそ、私が褒めさせるって決めた場所を全部褒めてみせなさい。でないと、今回はかなり機嫌が悪くなるわよ。かなり機嫌が悪くなるそうです。はい、ありがとうございました。さあ、続いていきましょう。と思ったら、こっちがありましたね。さあ、続いていきましょう。ドンと。さあ、ミッドウェイやってきて、やってきただけ。さあ、どうだ。おっと、SSR が2枚。2枚。ありがとうございます。確実に1つは、お迎えできるでしょう。新キャラ、お願いします。素晴らしい成果ですね。こうして布で飾ると神聖式のようですね。はい、ありがとうございます。ミッドウェイやってきてくれました。ありがとうございます。さあ、もう一方来てくれるでしょうか。お願いします。先進ミッドウェイ、アイアンボトムサウンドの先進核の保護を完了しました。プレジデント、海底調査は引き続きミッドウェイにお任せください。はい、スルー、あ、スルーですね。あ、スルーだったか。まあいいでしょう。さあ、これでミッドウェイが来たので、ガチャの、ピックアップですね。ピックアップの対象を持ってない999号ですね。確定していきましょう。999号、お願いします。さあ、どうだ。何も起きない。さあ、どうでしょう。結果はどうだ。ランクアップは当然しない。はい、ありがとうございます。まあ、ミッドウェイが来てくれたということで、今回はこれでいいのかな。まだ、ありますので、10セットいってみましょうかね。今日はこちらということは、クリーナリスをアップということで、やっぱり999号を狙ってみましょう。行きましょう。ドンと。さあ、ミッドウェイやってきて、やってきたノーミー。こういう時に SSR が来てくれなかったですね。今回は来てくれなかった。さあ、アップしてくれるか。素晴らしい成果ですね。素晴らしい成果でした。さあ、行きましょう。続いてもどうだと。さあ、ミッドウェイやってきて、やってきたのみ。さあ、 SSR の確率は上がってはいたんですけど、やっぱり優勝のみですかね。新キャラクターも来てほしいところですが、こちらの方もね、しっかりと、やっておかないと記録としてね、出ないですかね。さあ、行きましょう。
ドンと。何も来ない、何も来ないぞ。さあ SSR も来なかった。ピックアップ来ておちょうだい。さあどうでしょう。はい、では続いてもういきます。ドンと700連目ですね。100ちゃん70連目。SSR が調子が良かったんですけどね。素晴らしい成果ですね。やはり優勝でないと無理だったんでしょうか。さあ2等も当たってくれてウェイが強くなりそうですね。さあ行きましょう。どんどんミッドウェイやってきて。プルプル震えない、震えてくださいよ。これは期待できそうだがどうだ。昇格お願いします。素晴らしい成果ですね。素晴らしい成果ですね。さあ行きましょう。ああああ、さあ続いていきましょう。900連90連目。ドンとミッド A はやってくる、やってくるけどそろそろ仕事をしてほしい。おっと SSR が来ました。そしてもう一度今度は昇格してほしい。お願いします。ミッドウェイ、ミッドウェイは来てますので OK でしょう。さあ続いてはミッドウェイやってきて。プルプル震えた、プルプル震えました。さあ新キャラも欲しい。クリーナリスか999号ちゃんか、お願いします。ミッドウェイ、ミッドウェイでした。おっと1位が取れましたね。一等賞999号の一等賞です。さあどうだ。何も来ない。まあピックアップは仕事してるんですよね。さあこれで昇格はないでしょう。素晴らしい成果ですね。昇格はありましたね。ミッドエーが来なかったので昇格はしてますね。さあ SSR がそろそろ欲しい、新キャラクターが欲しいところ。震えない、ミッドエーやってきたけど震えない。天才、天才お願いします。素晴らしい成果ですね。成果ですね。素晴らしい成果ですね。さあどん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 行きましょう。一等賞が欲しいところですね。さあこれが最後だ。プルプル震えない。先進天井はないから安心したんですけども、これはちょっと辛いですね。さあ素晴らしい成果でした。これは残念すぎる、残念すぎるな。はい、残念すぎるところですね。あとそうですね、2回はね引いていくことになりそうですが、ちょっとダイヤを、回収なり、後日に回すかもしれません。一旦ラドバダイ。はい、では続けていきますね。日にちは同じ日にちです。ではですね引いていきましょう。ドンとサミットへやっていこうず。これは難しいですね。昇格はするだろうけど天才は来ない。あ、昇格もしなかった。さあオーディションのチケットだけがどんどん溜まっていくシステム。さあ続いていきましょう。これが最後ですね。みなしご天井。これ
は辛いといったところですね。はい、ここで優勝が終わりで、続いてが無勝ですね。ここではどうだ、ミドウェイやってきて、やってきただっけ。さあお願いします。ここで SSR を引いてほしかった。お願いします。昇格しなかった。はい、またちょっと集めていきまーす。あー、そうだ、これ忘れてましたね。これをやっておかないといけません。ではまた。はい、やってきましたね。集めてきましたというか購入ですね。行ってきましたということで、行きましょう。ドンと。さあ、クリーナリスか999号、どちらが隠ればもう終わりなんです。先進天井は来てるんです。辛い戦いとなっております。惨劇がね、ありましたからね。1周年記念でね。おっと、これはピックアップ予約来た。さあ、どちらが来てくれる。昇格の嵐になってくれることをお願いします。この天才にお任せ。天才、素晴らしい成果ですね。ミッドウェイ壊れかけております。さあ、壊れかけております。ウェイが3度ですか。つらいウェイ。さあ、昇格は素晴らしい成果ですね。素晴らしい成果のみでした。天才をお願いしたいところでした。さあ、行きましょう。ドンと。あれ、さあ、ミッドウェイが仕事をしなくなった。いや、さっき仕事したからな。ここで SSR が出てきてもいいんですけどね。なんか大量に来てほしいところなんですけど。素晴らしい成果ですね。さあ、行きましょう。どうなんでしょうかね。さあ、これで終わりました。続いては無償ですね。このまま行くとダブテに来そうな感じですね。一番最悪なパターンですよね、ダブテ。でも前回よりかはいいのか。前回は、かなり延長戦行きましたからね。サドンデスですね。サドンデス行ってたんで、まあそれに比べたらまだマシよという言い方もあるんでしょうけど。230連目。さあ、230連目で、お、これはきついな。でも SSR が来てくれたおかげで。さあ、どうなる。お願いします。またですね、サイガーラちゃんは、持ってなかった。
ったので良かったとしましょう。持ってないというか80周になってなかったんですね。さあ行きましょう。すなわちドン、ダブテン、ダブテンですね。もうダブテンが目に視野に入ってきました。これはまずい、これはまずい。視野に入ってきたダブテン250連目。昇格は素晴らしい性格ですね。はい、辛い戦いとなってきましたね。はい、ではまたね。ラサダイ。はい、どうも、こんばんちは、ウエスタン木村です。泣いても笑ってもこれで最後ですね。では行きましょう。優勝ガチャどうなるでしょう。ミッドウェイやって構図、さあ SSR が来ない、ピックアップが役に立たない。さあこれでさあこれで終わりですね。そして無償ですね。無償の方でいきましょう。もう天井覚悟です。いやー、天井に行きたくなかったな。ダブテンは行きたくなかったな。どうだ、ここで来てくれるのか、お願いします。すり抜けです、すり抜けです。さあすり抜けがやってまいりました。そして280レメドンと SSR は来てます。 SSR は来てますが、さあどうなんでしょう。お願いします。素晴らしい成果ですね。さあもうここまで来るとね、結果はどっちでも同じですね。でもせめて引き当てたい。さあどうだ、ミトへやってきてほしかったな。はい、おっと、一等賞が来ましたね。さあラスト、ダブテン、ダブテンです。みなしごダブテン城。素晴らしい成果ですね。素晴らしい成果ですね。はい、ということで結果としては、ダブテンに行っちゃいましたということですね。さあここで間違えないように行きましょう。999号ちゃん所持してないですね。お願いします。999号には恥ずかしい気持ちなんてないんだよ。恥ずかしい気持ちなんてないですね。はい、クリーナリスですね。はい、所持ゼロですね。では行きましょう。ドン、どこにあっても私はあなたのクイリナリスです。はい、ありがとうございました。結果としてはさんざんたる思いでしたね。まあ1周年よりかはいいとは思いますけど、ここまで苦しめられるとは思ってなかったです。はい、最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。またね、どっかの動画でお会いいたしましょう。では
ラスボ隊。最後までご覧いただき誠にありがとうございます。ご意見ご感想などありましたらコメント欄にお願いいたします。動画の評価チャンネル登録していただけると大変嬉しいです。またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラスボ隊。